大阪市が本社の大手ケーブルメーカー住友電気工業、今年3月までの1年間の決算を今日発表しました。 AI 人工知能のビジネスが広がる中、高速通信ケーブルの需要が増え、売上高は4兆6798億円となったほか、本業の儲けを示す営業利益と最終黒字のいずれも過去最高を更新しました。一方、トランプ関税をめぐる影響については、トランプさん、毎週のように言うことが違うんでその情報を速やかに入手して、会社としてどう対応するかというのを検討していこうと。その上で、今年度の業績予想は営業利益を400億円減らした見通しを示しました。